こんにちは、ミヤマクワガタカバ。カバじゃねえわ、バカだ。お掃除かーん。今回は放送事故どんどん見ていって、ブブ。今回は放送事故どんどん見ていくバカ。あ、ちなみに今日から罰ゲームで、1ヶ月間語尾にバカがついてるバカ。でもこれで俺をヤバいやつって思ってほしくないバカ。本当にヤバいのは、今この現状の俺を見て、そこでゲラゲラ笑ってるお前らバカ。他人の不幸で笑ってるお前らバカ。お前らが一番ヤバいバカ。人の不幸を見て嘲笑い、自分は何も行動しない。そんなお前らが俺は大嫌いバカ。まあ今から放送事故見ていくんで、まあ俺も多分その部類に入るんですけどね、バカ。はい。ということで早速やっていきましょうバカ。レッツバカ3、2、1、ヨーサンディエゴオーケー。さて早速見ていくバカよ。まずはこちら、絵描き歌。いや懐かしいバカね。これも多分動画で一回見たことあると思うんですけど、これは多分何回見てもおもろいんで久々に見ていきたいと思いますバカ。スタート。はい、こちらは京都府の畑中由美ちゃんからのお便りです。はい、この絵もなかなかすごいバカね。まあ子供が描いてるからね、致し方ないバカ。はい、由美ちゃんも色使いのセンス抜群ですね。センス抜群バカ。どっしりとした安定感を感じますよ。安定感抜群バカ。ゆうぞうお兄さん結構ひどいこと言ってなかった今。今日はスプーンの絵描き歌を歌いましょう。オッケー、頑張るぞちょっともうこの時点でゆうぞう兄さん察してるバカ。多分リハーサルの時に描いた翔子お姉さんの絵が忘れられないんでしょうねバカ。ゆうぞう兄さんだけは翔子お姉さんの絵の破壊力を知ってるバカ。リハーサルの時点でこれゆうぞう兄さんも大変だったろうな。歌いましょう。オッケー、頑張るぞ。スプーの絵描き歌バカ。お、もこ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 ちょっと待って、もうこの時点で何かがおかしいかば。翔子お姉さん筆圧こ、翔子お姉さんの筆圧が濃ゆすぎるのか、雄三お兄さんが薄すぎるのかわからんけど、この時点で全然違うかば。もうここから勝負は始まってたかばね。カバじゃねえわ。あれ結構僕頻繁にバカとカバがごっちゃになると思うので気にしないでくださいバカ。もこ、もう全然違うバカ。いい感じバカね。あ、かわいいバカ。普通にかわいいバカね、雄三お兄さんのスプーは。ね、だってもう翔子お姉さんの絵全然写さんバカ。ゆうぞう兄さんしか写してない。あ、写ったバケモンバカ。ダメバカ、ダメバカ、写したあかんバカ。多分2カメとか使ってあのどっちも写るようにやってるんだろうけど、これ編集したやつおかしいバカ。これ編集したやつ飛んでるバカ。何がどうなったらこんなことになるバカ。あーあーあああ、やめてーやめてー。あー、やっぱうまいバカね。おお、完成バカ。じゃーん、どうかなー。お兄さんのどうですか。お兄さんかわいい。いいね。上手です。おかしい。おかしいって。おかしすぎるバカ。なんかこの時だけマジ翔子お姉さん変な寄生虫に脳侵食されてたんやない。このまともな人間が描ける絵じゃないバカよ。だって普通にいくら絵が下手くそでも目の焦点くらいは合わせて描けるバカ。こんなラリッタ目描けるのやっぱ正気じゃないバカ。はい、画伯。はい。画伯。みんなもね、絵描き歌やってみてね。はい。バイバーイ。バイバーイ。よう頑張った、ゆうぞう兄さん。やっぱ世間ではね、翔子お姉さんの絵がヤバすぎるで、バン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 なってますけども、これマジ、ゆうぞう兄さんいなかったら破綻してますからね、バカ。ゆうぞう兄さんありきでこの面白さは成り立ってるバカね。まあぜひ、ゆうぞう兄さんもね、天国でこの動画を見て笑ってほしいバカね。必殺、ただおみぞう、放送事故シーン。忠臣蔵だった。忠臣蔵でした。ごめんなさい。あ、スタートバカ。同日、猿の国、人情を知らせる第一の使者、155里離れた、晩秋阿公に向かって出発した。なるほど、全然わからんバカ。前代未聞の不祥事を知らされた将軍綱吉の怒りは甚だ。綱吉か。匠の神に綱吉の時バカ。即日切腹、領地没収を申し付けた。くそ、あのたぬきじじい。たぬきじじい。ああああ、切腹バカ。刺した、切った、死んだ。なんであんな死に方するバカね、昔の人って。すごい頑張って走ってますねちょっと待って、ちょっと待って。何かこの時代設定じゃありえないものが通ってる気がするんですけど、気のせいバカか。綱吉ってことは江戸時代ですよねバカ。あれ江戸時代って新幹線通ってましたっけバカ。江戸時代は新幹線あったんでしたっけバカ。いやー、さすがに新幹線があるわけないですよねバカ。新幹線通ってるんだったらこんな、だってカゴ担いでいかん
ないですもんね、バカ。エホエホ言って。いやー、まあ、たまにはいいんじゃないですかね、バカ。毎回毎回ね、堅苦しい時代劇やっても、視聴者も飽きるかもしれないんで、こういうトリッキーな演出は、たまにはありなんじゃないんですか、バカ。はい。いや、ダメだろ、普通に。普通に良くないだろ。歴史ぶち壊しとるやんけ。NHK、まさかの放送事故。NHK もたまにはいいことやるじゃないですか、バカ。まあ、全人類が嫌いな NHK だと思うんですけども。まあ、たまにはね、いいこともやってるバカね。はい、見ていくバカ。あー、これちょっとモザイクバカね。ごめんなさい。この時点で、モザイクバカどう考えても、筋がはっきり見えてるバカ。はっきりと筋が見えてるバカ。本当にこれ NHK でやってんの？絶対タイトル嘘やろ。NHK が満筋を映すわけがないバカ。いや、とんでもない筋バカね。これはダメバカ。マジこれ本当に NHK？ いや、絶対違う。NHK じゃない。こういうストレッチしてるバカね。まあ、ストレッチっていうコンテンツ的には NHK でもありそうですけど、こんな映し方はせんバカよ、NHK。角度が完全に AV バカ。あと NHK にこんなセクシーなお姉さんいないバカ、絶対。NHK なんて堅苦しいやつしかおらんバカ。こんなセクシーな顔したお姉さんが NHK で働いてるわけないバカ。完全に AV ですね、これ。AV の冒頭シーンみたいなとこですね、多分。騙されました。NHKではなかったですバカ。ただ見て後悔はしてないですバカ。うわ、この AV の詳細気になる。頑張って調べよう。なんなら今夜のおかずでもいいな。 3,2,1,YO! 股関節 OK! はい、ということで放送事故でしたバカ。放送事故ってのはやっぱりいいですねバカ。何か面白い放送事故知ってましたらぜひコメント欄に書いてください。お願いしますバカ。ということで、この動画が良ければ高評価、チャンネル登録、コメントお願いします。それではまた次回のバカでお会いしましょうバカ。さよバカ。ここに股関節、首切り同時、悪いことすりゃそなたの尿道ちょん切るぞ。ねえ、この噂知ってる？ある言葉を口に出して言うと死んでしまうっていう呪いの言葉があるんだって。何それ変な噂。その言葉っていうのがね、ゆうこに人が死んでるんだよ。分かってる。それでも俺はこの事件の真相を追わないといけないんだ。いやお前さんたちを知っているんかね。そうか、この事件はあいつから始まったのか。お前らみんなに殺されろ。じゃあ私の子宮は4つあるってこと。あわってなーに。いややめろ言うな。呪言、死の言葉。前売り券を買うとバナナがもらえる。